Here in this video, I, Hiroshi Hayashi, would like to show you a life and death battle between Maria and Christ, a fierce battle which occurred between these two gods in the Renaissance. There must have been a reason why they fought to each other in this era, but as a matter of fact, they did in the Renaissance.Though, it is not the point for today's video. Then here in this video, I would like to show you the facts of the battle with evidence. First of all, here is a summary of today's video. The upper one is a painting by Luca Cinerelli, a puppet artist ofJesus Christ after 1500 years in the Renaissance, and the lower one is a wall painting at Cappella Sistina by Michelangelo Buonarroti, who was also a puppet artist of Jesus Christ after 1500 years in the Renaissance. In both paintings, Jesus Christ was attackedwith a sword by Maria, whom you may respect to call Madonna. The second god from the right in Michelangelo's painting is Cain in the Bible, who is suggested to be Jesus Christ with a hand gesture of Signum Marano. In the painting of theBattle of Cascina by Michelangelo, Jesus Christ hid his secret code, which can be read 775027, which can be read in Jewish Gematria, Christ, Biblical Cain. The second man from the right is Cain in the Bible, Cain as Jesus Christ.By the way, Luca Cinerelli and Leonardo da Vinci were the same one single puppet artist. Luca Cinerelli with a long nose and beard is Leonardo. The artist named Leonardo da Vinci did not even exist in the Renaissance. Leonardo da Vinci was a concocted artist, concocted byJesus Christ after 1500 years. Then Jesus Christ after 1500 years painted Virgin in the Rocks, in which he showed us Madonna in the painting is Lamia, one of the worst witch who is half human and half serpent. According toVulgate Bible, translated by Saint Jerome, the half-serpent woman on the tree in the painting at Cappella Sistina is Lamia instead of Lilith, as has been explained by Roman Catholics. And, of course, these four artists, including Andrea del Verrocchio,were puppet artists for Jesus Christ after 1500 years in the Renaissance, and then you can see real Jesus Christ in the painting by Andrea del Verrocchio, Jesus Christ who is explained as Saint Jerome. Here is real Jesus Christ after 1500 years in the Renaissance.ルネサンスという時代は、それまでの暗黒時代をそのまま引きずっていました。例えば、魔女狩りはもともとカトリック教会が中世において異端を取り締まるための魔女裁判として行われていたものであったが、16世紀に宗教改革が始まると、新旧両派がそれぞれ
敵対する宗派を魔女として告発するようになり、それは1600年頃を最盛期に、17世紀まで持ち込まれました。また、注意しなければならないのは、魔女裁判や魔女狩りはカトリック教会によって行われたばかりではなく、新教徒側も盛んに行ったことである。激しい宗教戦争の中で、非寛容の精神を互いに高揚させ、多宗派の人間を魔女であると断定して、共同体から排除することが行われた。が、基本的には、魔女狩り、魔女裁判は、カトリック教会によって行われたということです。あるいは、カトリック教会が主導して、まあ、したということになります。で、まあ、こうした凄惨なといいますか、光景が、まあ、随所で見られたということになります。実際、統計上も、ダ・ヴィンチが活躍した1500年代、初頭が最も多かったということが分かっています。また、どの教会にも魔女を責める、責め具、あるいはそうした部屋が用意されていました。まあ、最もカトリック教会側が触れたくない部分ということになります。まあ、こうした絵画が現在に残されているというわけです。で、こうした攻め具がですね、現在の今も残っている教会があるということです。そんな中、ルカ・シノレリが一枚の絵画を残します。カペラ・ディ・サン・ブリッチオにその絵画があります。で、ルカ・シノレリは大変凄惨な様子をこの絵の中に隠し込みました。まさに凄惨な殺戮場面ということになります。その左足に立っているのがルカ・シノレリです。手前の人物がルカ・シノレリの自画像と言われています。レオナルド・ダ・ヴィンチより7歳年上ということになっていました。このルカ・シノレリとレオナルド・ダ・ヴィンチは鼻と髭を除いて全く同じです。つまり一人二役のパペットアーティストだったということになります。まあ、この絵を見ていただくとわかりますように人が人の首を切っています。そしてまあ殺し合っている様子がですね、凄惨な大量殺戮の様子がここに描き込まれています。背中には、まあ、ヒレのある人間がここに描かれているということになります。つまり、ラム族ということになります。右は、ミケランジェロが描いた、バトル・オブ・カシナの絵です。カシナの戦いの絵です。やはり同じように背中に、まあ、ヒレが描かれている点に注意してください。まあ、このような形で、1500年後のイエスはですね、ここで殺しているのは、ラム族であることを示しています。まさに凄惨な殺戮現場の絵ということになりますが、なぜルカ・シノレリはこのような絵を描いたのでしょうか。話を先に進める前に、ルカ・シノレリとレオナルド・ダ・ヴィンチの関係について説明しておきます。レオナルド・ダ・ヴィンチなる芸術家が存在したという証拠はどこにもありません。それについては別のところで詳しく説明しましたので、ここでは簡単に説明しておきます。左がルカ・シノレリ、右がレオナルド・ダ・ヴィンチです。この両者は全く同じです。ただ、ルカ・シノレリの方が7歳年上ですから、7歳年上らしくは表現してあります。例えば、はまぶたのたるみ、目尻のシワなどにそれが表現されています。が、鼻の大きさと髭を除いて、この両者は全く同じです。注意深く比較してください。つまり、ルカ・シノレリの顔に大きな鼻と付け髭をつけたのが右の
レオナルド・ダ・ヴィンチの自画像ということになります。まあ、こうして貼り合わせてみてもですね、全く同じだということです。左がルカ・シノレリ、右がレオナルド・ダ・ヴィンチということになります。こうして比較してみてください。上がルカ・シノレリ、下がレオナルド・ダ・ヴィンチです。下の右半分を明るくしてみました。先ほども言いましたように、7歳の年上、そしてやや、レオナルド・ダ・ヴィンチの方にはぼかしが入っていますが、その点を除けば、この両者は全く同じです。言い換えますと、レオナルド・ダ・ヴィンチと、ルカ・シノレリは、一人二役の、いわゆる、操り人形芸術家であったことを示します。また、私たちが知っている、レオナルド・ダ・ヴィンチの年老いてからのあの自画像は、2D プリンティングテクノロジーを使って作られた、偽の自画像ということになります。その説明も別のところでしましたから、興味のある方はどうかそちらをご覧になってください。左がルカ・シノレリ、右がレオナルド・ダ・ヴィンチです。もう一度確認してください。つまり、これら二人の芸術家は、1500年後のイエス・キリストの操り人形芸術家であったということになります。ですから、そのアジェンダ、アイデンティティがですね、一致していても、何らおかしくはありません。ルカ・シノレリの方が7歳年上ということになっていました。ですからそれが、まあ、表現されているということですね。そして、まあ、大きな花をですね、ルカ・シノレリにくっつけてみました。そして、髭をルカ・シノレリにくっつけてみました。この二人は全く同じになります。ややぼかしを入れてみました。皆さん自身で確認してください。繰り返します。ルカ・シノレリに大きな花と髭をつけたのが、レオナルド・ダ・ヴィンチだということです。そのルカ・シノレリ、あるいはレオナルド・ダ・ヴィンチ、あるいは1500年後のイエスの描いた、この絵画に話を戻します。この空には、奇妙な天使が、と言いますか、天使が二人描かれ、そして、壮絶な戦いを繰り返しているのがわかります。右がマリアと判断しました。左が、イエス・キリストと判断しました。で、この左のブルーの人物を反転してみます。そしてやや明るくしてみます。この人物の手の甲に注意してください。何かしら、聖痕。聖痕のようなものが描かれているのがわかります。はっきりはしませんが、まあ、隠し絵手法という形で、聖痕が描かれているように思います。手の甲のこの部分だけ、色が濃く描かれています。で、この左の人物はイエス・キリストであり、右の人物はマリアということになります。その証拠は、ミケランジェロがシスティーナ礼拝堂の天井画に描いた絵の中に残っていました。それについてはこの後説明しますが、まあ聖痕のようにも見えると、まあここではそのように判断してください。つまり、このシニョレディの絵の中で描かれている二人の天使は、右がマリア、そして左がイエス・キリストということになります。なぜこんな絵をですね、ルカ・シノレリが描いたかということになります。今日の第一のポイントです。注意深くご覧ください。で、ミケランジェロの描いた絵と比較してみます。下がシスティーナ礼拝堂にミケランジェロが描いたとされる、まあ創世記の絵です。左からアダム、イブ、そして中央に、まあいるのがマリアということになります。マリアはラミアでした。そして、まあカインですよね。カインイコールジーザスです。そのイエスにマリアの天使が剣を突き刺しています。この二つの絵、上と下を見比べてみてください。共に剣が描かれています。中央の下半身大蛇の人物はマリアイコールラミアです。セントジェロームが翻訳したラテン語の聖書の中ではラミアとなっています。もう少し詳しく説明しておきます。ミケランジェロ・ボアノルティです。ミケランジェロ・ボアノルティも1500年後のイエス・キリストの操り人形芸術家でした。システィーナ礼拝堂の天井画です。ここにその絵が描かれています。この絵です。拡大してみます。
で、この絵の中には左からイチジクの葉っぱが描かれています。イチジクの木ですね。そして、イチジクの実も描かれています。この左の二人の人物が誰であるか、もう説明する必要はないと思います。アダムとイブということになります。そして、その中央にいるのが、カトリック教会側の説明によれば、リリトということになっています。が、これはリリトではありません。マリアです。その証拠もこれから皆さんにお見せいたします。これはラミアです。下半身大女の大蛇の魔女中の魔女、ラミアです。まあ、二人の魔女がいたわけですね。ラミアとストリックスです。その中の一人、ラミアです。そして先ほど言いましたように、セント・ジェロームが翻訳したバルゲートのラテン語の聖書によれば、リリトはラミアと翻訳されています。リリトイコールラミアです。そしてここに描かれているのがカインということになります。アダムとイブの、まあ、息子ということになります。そしてその右に描かれているのがその妻のアワンということになります。そのカインが、いわゆる、ラミアの天使が持っている剣に突き刺さ、剣で突き刺されています。そこに注意してください。これがマリアです。で、レオナルド・ダ・ヴィンチは、岩窟の聖母の中で聖母イコールラミアであることを描き込みました。そして、ミケランジェロは、カインがジーザス・クライスト、つまりイエス・キリストであることを示しました。もう一度、映像を見ていただきます。アダムと、アダムの最初の妻がリリトということになっています。が、しかし、これはリリトではなくて、ラミアです。セント・ジェロームが翻訳したラテン語の、聖書の中では、そうなっています。つまり、ラミアです。そして、アダム。そして、イブですね。そして、その間に生まれたのが、カインとアベルということになります。カインは、アベルを殺害します。そのカインの妻がアワンということになります。こういう関係にあります。で、繰り返します。セント・ジェロームは、リリトをラミアと翻訳しました。そして、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通してですね、1500年後のイエス、この中央のマドンナはラミアです。下半身大蛇の、まあ、魔女です。注意深くご覧ください。明るくしてみるとですね、体と、まあ、その背景の岩が一致しているのがわかります。まあ、このような形で、まあ、隠し絵ですよね。レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通して、1500年後のイエスは、ここに描かれているマドンナはラミアであることを示しました。下半身が大蛇です。で、大蛇の様子といいますかね、それを暗示する、まあ、衣をまあ、膝の上に描きました。もう一度中央の絵を見て比較してみてください。全体として一体化しているのがわかります。すなわち繰り返します。レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通して、1500年後のイエス・キリストは、ここに描かれているマドンナはラミアであることを示したのです。つまり、下半身大蛇の魔女ということになります。もう一度比較してみてください。衣服と、そして、岩の風合いが全く同じである点に注意してください。左が、まあ、岩ですね。右がマドンナの衣服です。一致しています。つまりラミアだということをこのような形で示しました。そしてラミアがですね、いわゆる、ミケランジェロが描いたシスティーナ礼拝堂の天井画のラミアと一致していきます。そして、まあ、ミケランジェロが描いた絵の中では下半身が大蛇に描かれています。なあちミケランジェロの描いたリリトと言われている、まあ、神は実はラミアイコールマドンナということになります。こうしてミケランジェロが描いたとされる、まあ、システィーナ礼拝堂の絵と、レオナルド・ダ・ヴィンチが描いたとされる岩窟の聖母の中に描かれているマドンナが一致していきます。もう一度ここを確認しておいてください。マドンナがですね、実はラミアであったということになります。人間の子供を食する、餌として食べる、
ラミアであったということになります。まあ、ラミアについては、あちこちで論じられていますから、興味のある方は、また調べてみてください。ラミア、ラミア、ということになります。文字を並び替えますと、マリアになります。by 林博士ということになります。もう一度、この岩窟の聖母を見てください。ここに描かれているのは、ラミア、下半身大蛇のラミアということになります。まあ、このような形でですね、現在の今もラミアはあちこちで描かれています。繰り返します。ラミアの餌は人間の子供でした。ですから、岩窟の聖母のこの向かって左側に描かれている子供は、イエス・キリストではなくて、餌の子供ということになります。むしろ、右側に座っている子供がですね、まあ、神ということになります。関心が大蛇です。ラミアです。まあ、このような形で、1500年後のイエスは、このマリアがですね、ラミアイコール魔女であったことを示しました。そしてその右にはもう一人天使が描かれていますけれども、1プラス1イコール1の原則で、つまり二人合わせてラミアであることを示したということになります。繰り返します。左の子供はイエスではありません。マリアの指先が皮膚の下に潜り込んでいます。つまり、餌の子供ということになります。右が子供を食べるラミアの姿です。ラミアは子供を食べていました。餌として子供を食べていました。それを1500年後のイエスは、岩窟の聖母の中に描き込みました。で、ミケランジェロが描いたカシナの戦いの絵に話を戻します。この絵の中には775027という数字が隠し込まれていました。林博士の発見です。77はジュイシュ・ゲマトリアによればクライスト、キリストです。50は聖書の、ジュイシュ・ゲマトリアによれば聖書のという意味です。そして27はやはりジュイシュ・ゲマトリア、つまり暗号によればですね、いわゆるまあカバラの日、まあ、数字といいますか、暗号によればカインという意味になります。つまりこの3つの言葉を合わせますと、キリスト、聖書のカイン。キリスト、聖書のカインとなります。by 広志林発見です。775027です。500年間、誰もこの事実に気がつきませんでした。77はキリスト。50は聖書。そして、27はカインという意味です。このような形で、1500年後のイエスは、今度はミケランジェロなる画家を通して暗号を残しました。ゲマトリア、簡単に言えば暗号ということになります。まあ、このように、音だけではなくてね、数字で文字を表したということですね。いわゆるまあ、暗号ということになります。わかりやすく言えば暗号です。繰り返します。77はキリストです。50は聖書のという意味です。そして27はカインです。これで話がつながりましたね。システィーナ礼拝堂の天井に書いてあるあの右の人物、カインと言いましたね。妻がアワンです。そのカインというのは誰のことか、すなわちキリストということになります。つまり、あの、天井画に書かれている右から二人目の人物はキリストということになるわけです。カインイコールキリスト、キリストイコールカインということになります。こうして、1500年後のイエスはですね、ミケランジェロ、それから、ルカ・シノレッリ、そしてダヴィンチなる、こうした操り、人形、芸術家たちを通して、一貫として自分の姿勢を私たち人間に示したということになります。キリストは聖書で言うカインのことなんだよという意味になります。もう一度確認しておいてください。775027です。いわゆる一文字の形で、ここに描いてあります。上には、ボスニア語、アドリア海を挟んで、その反対側にある、イタリアの反対側にある、ボスニア語で、イボット、すなわち、生きているという文字も隠し込まれています。それについては、別のところで、林博士が説明しましたから、それをまた、参考にしてみてください。つまり、キリスト、聖書でいう、カインである。そして、そのキリストは、生きているという意味になります。イボット、
注意深くご覧ください。IVOT という、まあ、アルファベットが隠されています。そして下には数字で775027と隠し込まれています。繰り返します。キリストというのは聖書でいう会員なんだよ。会員イコールキリスト、キリストイコール会員なんだよ。ということになります。そして、システィーナ礼拝堂の天井画の中に、ミケランジェロは、カインを描き、そして、そのカインがキリストであるという、まあ、ことを表現しました。その証拠が、その絵の中に残っていました。それについても、この後すぐに説明します。ともかくも、ここで重要なことは、ジューイッシュ、ユダヤのゲルマトリアによれば、775027は、キリストは聖書の会員であるという意味になります。by 林博士、ディスカバリー発見です。で、話を先につなげます。会員です。まあ、会員というのは、アベルと会員の会員です。で、まあ、会員がですね、アベルに嫉妬して、まあ、アベルを殺してしまうという、まあ、まあ、聖書の話が残っています。まあ、会員は、農作物。アベルは、まあ、肉、まあ、羊の肉ですよね。それを、まあ、神に差し出したわけです。まあ、神は、その時に、まあ、アベルに差し出した肉の方を選んでしまうんですよね。それで、カインの方が嫉妬して、アベルを殺したという、まあ、そうした聖書の、説話といいますか、逸話に残っている話から、この絵が描かれたということになります。で、カインは息子エノクを設け、喉の血で作った町にもエノクの名を付けた。ということになっています。まあ、ここは今日のポイントではありません。アベルとカインのカインだということです。アダムとイブの息子ということになります。で、ここでの結論は、確認しておいていただきたいのは、カインというのはキリストのことなんだよということですね。そのことを1500年後のイエスはミケランジェロなる画家を通してですね、やはり同じ絵の中にその証拠を残しました。この絵の中にその証拠を残しました。もう一度確認してください。左からアダム、イブ、そして中央にいるのは下半身大蛇の、リリトではありませんね、ラミアです。セントジェロームが翻訳しています。その、ラミアの天使が剣でカインの首に剣を突き刺しています。剣を突き刺しています。そのコンセプトが、先ほど言いましたように、ルカ・シヌレリの描いた絵のコンセプトと一致します。そして、この手を見てください。中指と薬指がくっついてますね。神のシンボル的なハンドジェスチャー、すなわち、マランスの手です。シグナム・マラーノです。マラヌスの手です。シグナム・マラーノの手です。神のシンボルマーク、すなわちイエス・キリストのシンボルマーク的なハンドジェスチャーということになります。同じく、ミケランジェロが描いたとされる、システィーナ礼拝堂の天井、壁画に描かれているこの神の手を見てください。中指と薬指がくっついています。バイ・林博士です。シグナム・マラーノになってますね。確認していただけましたか？そして、この二人の神。の手を見てください。二人とも中指と薬指をくっつけています。このような形で1500年後のイエスは、ここに描かれているのは神であることを示しました。すなわち、ジーザス・クライストです。そのジーザス・クライストのハンドジェスチャーをですね、先ほどの絵の中に、まあ、1500年後のイエスがミケランジェロを通して書き込みました。これらの絵は、ミケランジェロが描いたのではなくて、ジーザス・クライストが描いたということになります。シグナム・マラーノ、すなわち、イエス・キリストのハンドジェスチャーということになります。すなわち、右から二人目の人物は、イエス・キリストということになるんです。そして中央に描かれているのが、マリアです。そのイエス・キリストの首に、マリアの天使が剣を突き刺しています。そのコンセプトは、冒頭でお見せしました、シノレリの絵の中のコンセプトと一致します。なあち、シノレリの絵の中に描かれているあの天使は天使ではなくて、右にいるのがマリア、そして刀で追い払われているのがイエス・キリストということになります。こうして、ルカ・シノレリの絵の中に描かれている天使の説明ができました。繰り返します。中央に描かれているのはリリトなんかではありません。カトリックの創作です。
そのことをセント・ジェロームが知っていました。そしてこのリルトではなくて、これはラミアであることを示したわけです。ラミアはですね、先ほど言いましたレオナルド・ダ・ヴィンチが書いた岩窟の聖母の中に描かれているマドンナということになります。下半身が大蛇です。こうして一致していくということですね。右の下が、レオナルド・ダ・ヴィンチが書いたとされる岩窟の聖母の中のマドンナです。下半身が大蛇です。そしてルカ・シノリリと、ダ・ヴィンチは一人二役の、芸術家、すなわちレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家は、もともと存在などしていなかったのです。存在すらしていませんでした。というのが、この証拠ということになります。そしてその上に君臨するのが、1500年後のイエス、すなわち、セント・ジェロームということになります。一般にはセント・ジェロームというふうに言われていますが、この人物が、ルネサンスに現れた1500年後のイエス・キリストということになります。このセント・ジェロームがこそがですね、1500年後に現れたルネサンスの時代に現れたイエス・キリストの自画像ということになります。これが皆さん、ルネサンスの時代に現れた1500年後のイエス・キリストの自画像なんですよ、皆さん。わかりますか？これが1500年後のイエス・キリストの自画像ということになるのです。マリアとキリスト、その二人の関係はどういう関係であったのか、それを知るためには、時代はずっと遡ってバビロニアの時代にまで戻ります。バビロニアで発見されているバウンダリーストーンです。その頂点に立つのがイナンナ・イシュタールです。女神中の女神です。その右下にいるのがシャマーシュ。シュメールではウツ。と呼ばれていました。ギリシャ神話のヘリオスです。右下が、シャマーシュということになります。このシャマーシュの像の中で、初めて光輪、そして光の筋が描かれています。ハローが歴史上初めてここで現れます。そして左のイナンナ・イシュタールのシンボルは月ということになります。あるいは豊穣の女神とかいろんな風に言われています。そしてさらに時代が下りますと、頂点に神の神が立ち、お父さんですね、左にイナンナ・イシュタール、右にシャーマーシュが立ちます。イナンナ・イシュタールは八方向に伸びる金星を表しているのがシンボルマーク。シャーマーシュは言うまでもなく太陽の紋章です。そして現在の鳳凰の紋章を見ていただくとわかりますように IHS となっていますね。そしてその左下には八方向に伸びる星が描かれています。ここに描かれているのはイナンナ・イシュタールのシンボルマークということになります。右はまだ私は解明できてませんけども、夏目ヤシの実のようでもありますし、まずぼっくりのようでもあります。そして IHS、I、すなわちイシュタール、S はシャマーシュの頭文字とも解釈できます。すなわち現在の法王が使っている紋章は、イエズス会の紋章ということになるわけですけどもね。ともかくも、イエスの仲間の会という意味ですけども、歴代始まって以来、イエズス会の出身の、法王が生まれたということになります。そのイシュタールとシャマーシュが組んで、キリスト教を立ち上げます。これがキリスト教の始まりであったわけですけども、イシュタールとシャーマーシュは、その後、何かの理由によって長違いをします。ローマンカトリックは当時は、イシュタール教の色彩が濃かったということになります。そして、ローマ時代には、イシュタールをイースターと変名して、現在、イースターという、復活祭というふうに言われてますけども、イースター祭をですね、カトリックでは最大の祭りとして祝っています。もともとカトリック教というのは、イシュタール教だったということになります。それが現在に残る、イースター教にイースター祭になって残ったということですね。そして、もともと、その月の女神、ウサギですよね。ウサギと卵というのが、イシュタールのシンボル的なアイテムということになります。
まあ、卵、それからウサギはですね、まあ、多産、豊穣を表すというわけです。そして、実際、左のような、まあ、豊穣の女神が表現されています。イナンナ・イシュタールということになります。まあ、卵のようなものを体中にぶら下げているということになります。それから、イースター、エッグが生まれ、そして、イースター、まあ、部屋ですね、ウサギが生まれたということになります。そして、まあ、この時代に最も多く、魔女狩りがなされたということです。一般には、まあ、ルネサンスと言いますですね。まあ、人間が作り上げた歴史の中で、まあ、明るくてですね、地中海の陽光をさんさんと輝き、オリーブの花の、花の香りがする素晴らしい時代というふうに解釈されていますけども、その実態はですね、宗教と政治が結託して、まさに暗黒時代であったということになります。宗教と政治がですね、結託した場合には、どれほど恐ろしい実態、まあ、世界になるかということは、まあ、今更説明するまでもないと思います。まあ、そうした時代がですね、ルネサンスの時代であったということです。それが冒頭でお見せしましたように、まさに魔女狩りに代表される、まあ、時代であったということです。その様子をですね、ルカ・シノレリがこのような形で表現しました。そして、下では殺戮の様子が描かれ、その空ではですね、マリアがイエス・キリストを今まさに刀によって叩き落とそうとしているということになります。右にいるのがマリア、そして左にいるのがイエス・キリストということになります。はっきりしませんけども手には聖痕があるように見えます。向かって右側のイエス・キリストの左手に、の甲に注意してください。はっきりしませんけども、まあ、聖痕のようなものが描かれているということになります。これで、ルカ・シノレリの、まあ、言い換えますと、1500年後のイエスの、まあ、立場がですね、鮮明に表現されたということになります。まあ、そのイエス・キリストが空から叩き落とされようとしています。そのことを繰り返しになりますけども、ミケランジェロがシスティナ礼拝堂のあの絵の中に描いたということになります。繰り返します。ここに描かれているのはどうやら聖痕のようであるということになります。まあこれは現地へ行ってしっかり見る必要がありますが、まあこれが最も解像度の高い絵ということになります。で、右にいるのがマリアということになります。そして落とされていくのがイエス・キリストということになります。ルネサンスという時代はまさにそうした時代、すなわちマリアとイエス・キリストがですね、こうした壮絶な戦いを繰り返した時代ということになります。では結論ということになります。ルカ・シノレリなる画家が描いたとされるこの絵です。1500年後のイエスが描き残しました。右にいるのがマリア、左にいるのがイエス・キリストです。そしてカペラ・システィーナの絵ですけど、真ん中にいるのがマリアです。このマリアである照明は、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通して、すなわち画屈の聖母を通して、1500年後のイエスが表現しました。そしてその天使がイエス、すなわちカインの首に刀を突き刺しています。そのコンセプトは上の、ルカ・シノレリの描いた絵のコンセプトと一致します。まあ、つまりこのような形でですね、まあ、1500年後のイエスはこれらの操り芸術家を通して、そして自分の姿勢を示したということになります。右下が岩窟の聖母です。まあ、その中央に描かれているマドンナは、これは実はラミアであったことになります。そして、ルカ・シノレリとレオナルド・ダ・ヴィンチは一人二役の芸術家でした。レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家は存在すらしていませんでした。存在していたという証拠がどこにもないのです。それについては詳しくは別のところで証明しましたので、どうかそちらをご覧になってください。そしてその上に君臨するのが1500年後のイエス。そしてこれが、まあ一応、ベロッキオの書いた、まあ、セント・ジェロームということになっていますが、この神こそが1500年後のイエス・キリストの自画像ということになります。つまり、1500年後のイエス・キリストはですね、このような自画像を残したということになります。一般にはセント・ジェロームということになっていますが、写真のように精緻に、まあ、頬のですね、毛穴まで正確に描かれています。なあち、これは写真ということになります。言い換えますと、写真から起こされた自画像ということになります。皆さん繰り返します。これが1500年後のイエス・キリストの写真から起こされた自画像ということになります。Bye for now. ついでにコマーシャルですが、3月4日に3月会を
名古屋で開きます。集まってくださる方はどうかお申し込みください。私のホームページの方から、インターネットで申し込めるようになっています。どうかよろしくお願いします。いただいた会費は私の活動費とさせていただきます。Bye for now.